皆さんこんにちは。好奇心 TV です。今回の動画は世界中で起き始めている変化について情報をシェアしていこうと思います。と言っても本当に世界は混沌とした時代に突入していると言っていいほどあらゆるセクターで変化や問題が発生しています。昔から問題は常に存在してきたわけですから、今更と感じる方もいるかと思いますが、今回特に何について取り上げようとしているかというと、お隣の国で起き始めていることと日本のマスコミ報道について気になることを取り上げていこうと思います。このチャンネルで一貫して言ってきていることとは、簡単にまとめるとろくでもない輩たちの計画を知って対策していくというものです。そして世の中は圧倒的少数派のろくでもない輩たちが劣勢になってきており、近い将来ではろくでもない輩たちは駆逐され、世の中がきっと良くなるというものです。ただその過程では大きな試練を乗り越える必要がありますし、犠牲者も出ます。なので大難を小難に変えていくという心がけが必要だと考えています。今後まだまだ世の中は荒れ模様になると予想されますので、いかに生き延びるかについて興味がある方はぜひ最後までご視聴いただければと思います。このチャンネルでは自分や家族の身を守るためにできることや、日本人がこれ以上騙されることがないようにするための情報を発信しています。チャンネル登録がお済みでない方はぜひチャンネル登録をお願いします。さて、最近私のチャンネルで起きたことから話していこうと思います。つい2日ほど前に管理者用ページ内を見ていてある変化に気がつきました。それは最近投稿した動画2本に対して広告表示の制限がかかっていたということでした。通称イエローマークと呼ばれているもので、この警告が続くと動画の削除やチャンネルアカウントの削除が行われるという噂のものです。その少し前にも1本の動画が対象になっていました。それには再審査請求という制度があり、人間による再確認を行ってもらうのですが、ほぼ 100% アウトになります。あくまでも私のチャンネルではということです。そしてその原因と対策については、ここがダメでこうしたらいいですという指示はありません。なので自分で考えるしかないのですが、ほとんどの場合心当たりがないということになります。特に最近では固有名詞には気をつけていますし、ろくでもない輩たちが行っている計画に関する名称もズバリ言わないようにしているので、自分的には落ち度がないはずなんですが、管理側には NG なのでしょう。憶測ではあるのですが、その原因は多くの方が真実に触れることになりそうな内容のものがアウトになっている可能性があります。つい先日も登録者数50万人を超え、反グロ的な立場を明言していた YouTuber のアカウントが一括削除され、さらにはその後にその方の名義では新規アカウント作成ができなくなるという信じられないことが起きました。その方が発信していた内容は、どちらかというと視聴者側が自ら考えることを促すような内容だったと私は理解していましたが、どうやらそれがいけなかったのかもしれません。こういうことは歴史を少し学び始める段階で、いつの時代にもあったことだということも理解できますし、歴史から学べることはそのような言論を規制する側はいずれ滅んでいくということです。いずれにしましても起きていることを真正面から受け止めて対応していくしかありません。ということで懲りずに私が気がついていることについて情報発信していこうと思います。それはいくつかあるのですが、今回取り上げるのは、1、隣の赤い国や北の国の国民に起きていること。2、あれについてマスコミが不気味なほど静かであるについてです。1の隣の赤い国で起きていることといっても、これまたあらゆるセクターで大問題が発生していますので、何にフォーカスするかというと人民の不満についてです。前の動画でも何回か取り上げている言葉にニラを狩るというものがあります。ニラというのは短時間で成長する野菜であり、買って食べてもすぐまた伸びてくるという性質があることから、それを人民に例えた言葉です。人民が努力して財を成した頃に権力者が罰金や不条理な政策によって奪っていき、放っておいてもまた財を成すのでまた借り取るということを繰り返してきているわけです。あの国の歴史を見ますといつの時代でもニラを狩るということが行われており、なぜか人民はそれでも強いものに支配されるということを甘んじて受け入れてきたと思います。しかし現代においては IT 技術の発展に伴って人間の悪なる部分が増長されやすい状況が生まれてきたことから、人民の被害も大きくなってきたのかもしれません。そう思う根拠は挙げたらキリがないほどあるわけですが、さすがに今のあの国で起きていることというのは末期症状になってきていると思います。基本的にあの国がかろうじて国家として成立しているのは、共産党が言っている嘘を人民が信じているからです。わかりやすく言えば、あらゆることが嘘で成り立っていると言っていいほどひどい状況です。それは建国時からであり、
今後も嘘や洗脳というものがなくなることは絶対ありません。ただそんな異常な状況というのはいつまでも続くものではなく、多くの人民が情報規制や管理下においてでも真実を知るようになってきました。その結果起きていることとは、日経アジアの報道によりますと、不動産セクターの暴落によって特に恒大集団と碧桂園の物件購入者の数百万人が物件は完成しないにもかかわらず、住宅ローンを支払っている状況に対して、2022年6月から2023年10月の間に、不動産セクターに関連する1777件のデモが起きていると報じています。これらのイベントの3分の2は、プロジェクトの遅延、契約違反、詐欺の申し立て、粗末な仕上がりなどの問題を提起する住宅購入者と不動産開発会社に関係していました。残りのデモのほとんどは、未払いの賃金を要求する建設労働者によるものです。これらのデモのほとんどは、会社の営業所への入り口や地方自治体のオフィスの門などに集まり、何らかの対応策を得られるとか、警察や会社の警備員によって鎮圧されるまでの数時間から数日まで続くことが多いそうです。地方政府はこれらの不穏な動きにはかなり警戒しており、その場しのぎの対応策を提示してきましたが、それは守られることもなくデモを抑えるには至っていません。現在でも毎月約50回から70回のデモが行われていますが、2023年8月には約100人の労働者主導の抗議行動があり、前年同月の3倍も発生しています。2022年6月以降、全国の276都市でデモが行われており、その抗議行動は、より裕福な都市と言われてきたところほど多く発生しています。というのは、裕福な都市と言われているところほど不動産開発が活発であり、今となってはトラブルの温床になっているというわけです。これらのデモは不動産ディベロッパー2社に対してだけのデモであり、他にも数えきれないほどのデモが発生しているのです。これらのデモは、共産党が特に警戒している人民の行動であるということで、武力警察などが出動し鎮圧しています。これらの動きは昔からあったわけで、その費用というのは莫大な費用を投じている軍事費よりもコストがかかっていると言われているほどです。なぜこれだけ敏感になっているかというと、共産党政権が最も恐れているのは10億人近くいる一般人民による政府転覆行動が勃発することです。その最悪の事態につながるきっかけになることの一つに政府が言ってきたことの嘘がバレることがあるわけですが、だから必死に情報統制しているわけです。ただ私が今感じているのは世界中の庶民が真実に目覚めてきたということだと思います。そして北の国でもその傾向がありまして、隣の赤い国とは親密な付き合いがされているわけですが、びっくりするのは、北の国が労働者を隣の赤い国に派遣するという派遣業までしているという事実です。そして北の国の労働者の給料はなんと4年から7年もの間支払われていないという驚きの事実があり、それにはさすがに暴動が起きており、それらを管轄する現地の役人の命を奪うという事件まで起きています。北の国が赤い国に派遣している労働者の数は10万人と言われており、その人たちに支払うべき給料をあの独裁者が懐に入れているというのですから、とんでもない反社会国家であることがわかります。恐ろしいのはこの2国に共通して言えることは、国民の不満が最高潮に達してきているということです。インターネットの情報を遮断、規制はしていますが、何にでも抜け道はあるもので他国の情報を掴んでいる人たちというのは一定数います。それによって自分たちはずっと騙され続けてきたということに気がつき始めているというのです。隣の赤い国も北の国も共通して言えることは独裁者によって統治されているということなのですが、その統治方法というのは恐怖です。北の国ではほんの些細なことから民衆の前で処罰されます。処罰というといまいち伝わりにくいのですが、大勢の前でこの世から消すことをします。そしてついさっきまで仲間として話をしていた者が目の前で自動で弾が出る武器によってバラバラに吹き飛ばされ、その状況を近くまで連れて行かされて見せられるわけです。中には失禁する者が出るほどむごたらしい光景です。そうやって恐怖を植え付けられているわけですが、それと同等以上に独裁者も恐怖の中に生きていると思って間違いないでしょう。独裁者の末路がどうなるかのことも認識しているからです。その北の国が最近警国に対して軍事的に不穏な動きを見せているのは、いよいよ北の国が末期症状になってきたからかもしれません。考えてみれば、北の国はなんだかんだと言っても隣の赤い国に依存しており、食料の支援があって生き延びています。ところがその赤い国の内部でも前代未聞の不景気が発生しており、組織の末端では汚職がさらに激しくなってきているので、食料がちゃんと届いているかすらも分かりません。
そうだとしたら北の国の国民は深刻な飢えと向き合い、そうなると恐怖に縛られていた制御が解放される、つまりは暴動寸前である可能性は結構高いと思います。そういう状況で考えられる打開策は戦争です。それは隣の赤い国にも言えることで、国内の支配体制が崩れようとしている時にできることは限られてきます。ここ数年特に隣の赤い国では愛国精神を高めるための政策ばかりが目立ちますが、その背景には国民を再度洗脳する必要性が高くなってきているからだと考えられます。そのように考えると台湾有事が起きる可能性が高くなるのかもしれません。ただ私たちにとって朗報なのは、あの国の軍隊は腐りまくっていますので、ほぼ機能していないことも大いにあります。もちろん油断はできませんが、人民解放軍は鄧小平の頃に取られた政策によって利益集団になっていますので、戦争など起きてほしくない気持ちは国民以上に持っています。いずれにしても国としての命運はつきそうになっていると思います。そして最後の話ですが、この話は私のチャンネルの場合すぐにイエローマークなどの警告が出る内容なので慎重に言葉を選んでいきますが、今隣の国で広がり始めているあれについて日本国内ではあまり報道されていないと思います。もちろん2023年から5の類に格下げされましたから、2の類に分類されていた時のような報道はされていません。それでも隣の赤い国ではその被害が子供に多く、この世から消えるくらいの猛威を振るうようになってきています。それを報道しないというのが前回の時とはあまりに違うというところとして気になります。これも前の動画で何度か言ってきていますが、2024年5月に W がつく期間である議決があり、それが成立すると国家権力を超えた力を持ってしまう大イベント、私たちにとっては最悪なイベントがあります。それを国民に納得させるためには仕方がないと思わせる必要があり、それはどんな状況かというと、国民の安全が脅かされる状況であることが好ましいと思われます。だから今隣の赤い国の状況を報道せず、あの国からの入国者に対する注意喚起の流れを作らないようにしているのかもしれません。あくまでも想像でしかないのですが、あの議決を採択させるための状況をどのように作り出すかを考えた時の一つの可能性です。彼らは間違いなくまともではありませんので、あらゆる可能性を視野に入れておかなくてはならないと思います。それに対抗する方法として一貫して言えることは、庶民が自分たちは長い歴史の中でずっと騙されてきたということを理解することだと思います。あの議決については、海外においてその反対勢力の活躍によって日本とは様相が違い、残念ながら日本においては海外の国には遅れをとっています。もしかすると日本だけがそこに同意し、健康に関しての国家主権を放棄することになることも考えられます。これは被害妄想でしょうか。このように考えてしまうことになった事実を知った時には、にわかには信じられない気持ちでいましたが、日本人を根絶やしにすることを目的にしている輩たちは明らかに存在しています。それらのことに対峙するには一人でも多くの庶民が目覚めることが必要となります。そうならなければ残念な結果としてこの世から消される人が多数出ることになるでしょう。いかがだったでしょうか。自分の頭で感じていることをこうしてシナリオとして文字にしていると、考えすぎかもしれないという迷いと戦うことになります。しかし前の動画でも話しましたが、今起きているイスの国とハマ部隊の戦いの背景にあるのが民族のジェノ側であり、それはドイツ民族のジェノ側が計画されていることに対抗して、ナチがユで始まりヤで終わる人たちへのあれがされたことと関係があるわけです。それは憶測での話ではなく、公文書からも証明ができる話であったりします。そしてそれを計画した者たちが広島と長崎に落としたあれで日本民族のジェノ側を実行したのです。幸いとその後にも実行される可能性があった10近い都市へのあれの投下は実行こそされませんでしたが、方法は違えど今も日本人には危険が迫っていると思います。これらのことは突拍子もない話ではなく、事実として世界でその使用を禁止されている食品に入れる化学物質の数は飛び抜けて多い数の物質が日本では認可されておりますし、日本人の死亡原因の1位にあるあの病気に対しての治療法も他の国ではやらない方向になっているのにもかかわらず、未だに新薬が登場するなどしています。直近に流行ったあれに対するあれもまだその推進を進めている状況です。それらのことを考えると、彼らがその目的を遂行するためにはどうするかを先回りしてマインド設定しておく必要があるというわけです。とにかくこの時点まで動画を見てくださっている方においては、食料備蓄と日用品の備蓄は過剰なほど準備することを強くお勧めします。今後は中東情勢の悪影響が食品パッケージの原材料にも及んできますので、価格も上がりますし、
供給量にも限界が出ることになります。共にこの試練を乗り越えて生き延びることに集中していきましょう。最後までお付き合いありがとうございました。以上で今回の話は終わりとしますが、皆さんの応援が次の動画作成の力になりますので、いいねボタン、チャンネル登録、通知設定をオンにしていただけると嬉しいです。また、コメント欄へのご意見、ご感想の書き込みもいただけたら励みになります。最後までご視聴ありがとうございました。好奇心 TV でした。